全米自動車協会によりますと、アメリカの平均ガソリン価格は13日、1ガロン当たり5ドル1セントと過去最高を記録しました。1年前と比べるとおよそ 63% の上昇です。車社会のアメリカでは、通勤や買い物などで日常的に自家用車に乗ることから、家計が大きく打撃を受けています。Before, it was only $30, and you fooled the car. Now, only $30, how? 5 gallons, $30, $31 almost. See, very expensive. ニューヨーク市などでは特に高騰していて、1ガロン当たり6ドルを超えるガソリンスタンドも。アメリカでは新型コロナのパンデミックから回復しつつあることから、ガソリンの需給が逼迫していて、バイデン政権はOPECに対し、増産の拡大を求めたり、石油戦略備蓄を放出したりするなど、対応に追われています。